今これ当たらないとどうしようもないので、じゃあ今度お願いしてもいいですか、これ第4の8に、なんか名前でもいいので、なんかイニシャルとかなんかでいいから、サインをください。あーいざ、なんでもこれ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 お土産、お土産、はい、はい、よし、じゃあ一応どんなサイン書いたかみんなに見せてあげてください。はい、オーケー、オーケー、オッケー、そうですか、はい、あ、これ別に当てるわけじゃないから、あの、僕も見ちゃいます。もうダイヤの8っていうのは分かってますんで、お店の名前をいただきます。で、あの、このサインカードをですね、宮崎一歩さんからサインカードは僕の真ん中ぐらいにとりあえず入れておきます。で、あの、手品師が指パチンって鳴らすとこう上に上がってくるってマジックあるんですけど、テレビとかでもあります、見たことあるかな。これは一番上、まあ、いいカードですけどちょっと違いますね。まだ上には来てないということは確認しておいて、ここはですね、立ちて、あ、指鳴らすだけ、これで上に上がって、あー、すごい、すごい。もう一回いきます。あの、マジシャンって裏から見られちゃダメなんでしょとか言われちゃうんで、ちゃんと裏から中に入れておきます。で、弾いて、上に、また上がって、あこれ、あの、これ僕が切ってるとやっぱ怪しいので、どうしようかな。じゃあこれ今度またお願いしてもいいですか。これじゃあ思いっきり切っちゃってください。赤が好きやな。あなた一枚刺したからね。やばい、超本気で。あ、うまいじゃない。だいぶトイレやってる。これね、これせっかく切ってもらったんですけど、あの、さっきのダイヤの8も入ってないんですよ、この中に。はい、あ、え、まあ、もうなくなっちゃってて、まあ、なんとなくないですね。なんとなくなくなっちゃってまして、どこ行ったかっていうと、この箱の中に1枚だけカードが、あ、じゃあこれ中から取り出してちゃって、で、ちゃんとサインが書いてあるかを見て、あーあーあー、すごーい、いとこだー、すごい、すごい。お店のサインカードは真ん中ぐらいにグーッと入れといて、思いっきりここで息引っ掛けます。そうすると他のカード消えちゃうんですよ。あー、ほんとだ。え、あれ、あれ、他のカード消えちゃって、どうしたの、箱の箱だ、箱の箱、箱の箱、箱の箱、何も食べるよ。ちょっとそれは、それは何も食べる。目の前ですよ、目の前1メートルで一緒に食べるよ、これ。いや、もう一回ね、すぐやるとやっぱ箱見てるからね、それ。じゃあちょっと違う、一応、まあ、箱は空ですね。他には入ってない、まあ、一応、まあ、構成メディアにこうしておきましょう、はい、あ、ちょっと、え、それでいいの。あ、はい、またちょっと違うタイミングでやりますか。いきなりやらないです。左手の上から右手の真ん中ぐらいに入れるので、うん、これちょっとグッと押し込んでもらってもいいですか。で、切ろうとするんですけど、うるさい、ああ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 あこのサインカードはちょっとまた違った感じでいきます。もうあのどっかに飛ぶっていうのはあの飽き飽きされちゃうと思うんです。あのこのダイヤの8はあの真ん中より今度下の方に分けて、よいしょ、置いておきます。もうこの辺、よいしょ。じゃあ今度どうしようかな。好きなアルファベットちょっと一文字もらってもいいですか。すげえ。好きなアルファベットアルファベット、なんか名前のイニシャルとかでもいいですよ。 B でいいですか。よいしょ。じゃあ B、 じゃあどうしようかな。まあ、こんな感じにした。B 丸、丸 B、丸 B、丸 B、で、まあこれちょっと僕が書いちゃいましたけど、まあ一応 B っていうのはね、あの、まあ、自由に決めてもらった感じですよ、ね。はい、で、まあこれ特に表を覚えなくてもいいですけど、一応スペードの3、スペードの3に、あ、スペードの3の裏に B と書かれてる状態。で、この B のカードは僕の左手の中に戻しておきます。で、さっきのあのダイヤの8、ダイヤの8が入ってる方に僕が指3回。
鳴らすとこっち側に飛んでくるんですよ。うまくいけばダイヤの蜂が飛んでるなこっち側に入ってたはずのものが来ました。ちょっと置いときますね、はい、でスペードの3はですねまた B って丸 B って書かれたカードなんとなくもうこの中に乗ってないですね。なさそうです。わないね。なくなっちゃってて、まあ箱じゃないです。今度僕の右手の箱はずっと見てます。僕の右手の通卓見てる。ああ。入ってる。僕ずっと座ってたのにね。でも一応丸 B って書いてあるか。まあ、ね、はい、B って書いてないとしょうがないと思います。まあ、B も書いてあります。わあ。じゃあ。お店の名前はここ、お店のカードはここに置いておきます。で、僕が B にデコピンすると、これインク消えちゃうんですよ。なわらインク消えちゃいまして、え何丸 B がどこ行ったかっていうと、まさかここに。え うまくいけば。あすごい入ってる。すごい。じゃあ最後に証拠滅しなくちゃいけなくて、ちょっと手借りてもいいですか、はい、しで右手の上からかぶしていただいて、こうでしょ。でこのサインカードは、このサインカードは普通に取りました。あ、取った。ちょっと置いておきましょう、うん、で僕が一回パチッて叩くと、こう手の中でカードがですねこんな感じで固まっちゃって、パッと見えなくなっちゃう。わーっと。あら？うっそ。さすが。今カードちゃんと見てくれよ。また箱の中にも ここまでの気持ちを。ここまでの。ああ。すごい。あれ女の子かな。申し訳ない。あの。マスター。すごい。すごい。はい。ありがとうございます。ああ。ありがとうございます。やるもこれが全部俺の財布の中入っちゃうんです。じゃあもうそんなに今前半戦ということで、後半戦もちょっと続けたいんですけど、後半戦このボリュームでやられると本当に疲れちゃうと思うんで、ちょっとギャグっぽいというか笑える感じでいきたいと思います。ボリュームだけのこの子が怖くなっちゃう。これは大人の場所でやるようなマジックじゃないんですけど、よくキッズショーとかで僕やってるネタなんですけど、まあ、リンゴとバナナのでっかいカードがあります。この、まあ、じゃあ僕はバナナをお客様側にしといて、リンゴをこうやって重ねておきます。こういう状態、こういう状態でリンゴのカードを向こう側に置いておく。お客様側にしました。そしたら今僕何見ていると思います。普通バナナです。バナナ。バナナですけど、これリンゴに変わってるんですよ。もう一回いきます。このリンゴのカードはこっち側に置こうとするんですけど、やっぱりバナナに。つまりか変わっちゃってると。で、僕はリンゴを見てるわけですね。はい、じゃあもう一回いきます。これ今度はバナナはお客様側に見やすいように、こんな感じで置いておきます。で、これ一瞬だけ隠れてこれリンゴに変わってきたらすごいです。でもそんなことはなくて、バナナはこのままなんですけど、ああ、okay. いつの間にかリンゴを食べられちゃってるんですよ。あーすごい。ほらすごいな。誰食べちゃった？誰食ったんだよ。私食べました。これね、リンゴが戻さないといけないんで、うっってやるとまた戻ったり、するという。おお、じゃあこれちょっとギャグ。どんな？どんな？どっちの？
んない。すごい。すごい。じゃあちょっと、どうしようトランプしまっておこう。じゃあさっきのこのトランプの続きのちょっとマジックやりますわ。じゃあどうしようかな。ちょっと手借りてもいいですか、またさっきみたいな。で、左手の上からかぶしとか。で、僕はですね、さっき1回叩きましたけど、今度2回叩くと、さっきの丸 B のお店のサインカードが箱の中でパタンパタン折れ曲がって出てくる。あ、開けちゃっていいですよ。なんかもう折れてる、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 真ん中で割ってる。あ、これだ。あ、これだ。お店のカード、ちゃんと広げてもらって。ハーピーだ。すごい。すごい。何これ。いや、まあちょっと僕あのカードマジックが得意なので、このままカードマジックをちょっと続けたいと思います。これでちょっと一回お客様に名刺渡しても。はい、どうぞ。ちょっと名前だけでも覚えてもらいたいので、ちょっと一人、あ、置いちゃいます。すみません。あ、ちょっと片手ですみません。片手ですみません。はい。これトランプみたいなんです。で、あとでちょっとお渡しするんですけど、ちょっと1個だけこの名刺はあの僕の予言を書きます。よいしょ。何がいいかな。よいしょ。じゃあ、これはあの誰にも見えないように僕だけ書きます。日本人のあれって。で、この僕の名刺の予言のカードはこの辺にも置いておきます。灰皿でも誰にも触られないように隠しておきます。で、適当にですね、最後まで残る1枚をここに予言されてるっていうマジックします。あ、じゃあちょっと置いてみて。 OK、 何も今しません。じゃあパッとこれ終わらせちゃいますね。僕くない。じゃあ、好きなところで、僕が…それは得る人にしか見えないんだよ、そういうのは。さっき残る1枚はここに予言されてる。僕はもうさっきみたいになんかお客さんが見てないところで何かしたりみたいなことはもうしません。これ構成面談にゆっくりやります。じゃあ、好きなところでこうパカッと取ってもらっていいですか。あ、じゃあお願いします。じゃあ、ちょっとだけ前に来てもらってお願いします。で、好きなところでパカッと取ってもらっていいですか。はい、この分だけパカッと取るって。で、あんまり多く取るとあとでめんどくさくなっちゃうから、まあ、少ない方がいいんちゃいます。で、それだけ使います。で、使いたい分だけそこからもう一回ちょっと取ってもらって、上からですね、1枚ずつ使いたい分だけこうやって置いてってほしいんですよ。で、これ全部配らないで適当に途中で止めちゃって、ここ3枚だけです。はい、じゃあ、ちょうどまあ3枚。じゃあ両手の人差し指出してもらって2つ選んでもらっていいですか。こんな感じで、まあ、どれでもいいので、これとこれ。じゃあこれはまあ選ばれなかったカードということで、で中に入れます。まあ、他のカードも見えちゃうようにしておきますので、こっちこないでこっちは。で、こっちのカードかこっちのカードか、もうこれラストチョイスで、ね、こっちにします。じゃあこれはじゃあこっち側選ばれなかったカードです。置いておきます。で、最後まで残ってるカードが今ここに1枚感情で、僕なんかこれのカードに一切触れてないんですよね。で、1回でちょっとこの名刺見てもらっていいですか。みんなに見やすいように。で、まあこれ僕なんて書いたか覚えてる。ダイヤの3、ダイヤの3って書いてある。最初に書きましたね。僕1回も触ってないね。最初に書いたダイヤの3。ちょうど違ったカードだったらダイヤの2でしたけど、かなり近いです。僕もちょっとドキッとしましたけど、これがダイヤの3だったらっていう話なんですよ。でこっちにダイヤの3が今あったらかなり大失敗ですけど、まあ、ハートの3だけはありますね。でもなんとなくダイヤの3なさそうですよね。これみんな見やすいように、カメラにも見やすいように、あはははオッケー、おすごーい。二人来るじゃない。来るじゃない。初対面。プレディクション。すごい。とりあえず一回このぐらいがいいかな。はい。30分ぐらいちょっと疲れてないですか。